これね、皆さんね、必ず、袋から外してください。最も注目ポイントはどこなんかっていうと、もしダウンが欲しいって思う方がいらっしゃったら、絶対来年より今年です。はい、本日はですね、こちらハイスペックで頼りがいのあるダウンジャケットを購入してきましたんで、こちらご紹介していきたいなと思います。ということで、見てもらったら分かる通り、今回僕が紹介するのは初めてです。ストーンアイランドっていうブランドのダウンジャケットを購入しました。で、ハイスペックで頼りがいがあるダウンジャケットって、この商品ページに書いてました。だからそれをそのまま読んだだけなんですけど、ではね、見ていきたいなと思います。まずはね、オープンしていきましょう。オープン。まあこれね、一応ね、高級ダウンに位置づけされるんですけど、やっぱこういう高級ダウンのやつでね、不織布がね、やっぱついてますね。なんとも言えへん、あの布ですね。別にメッシュとかじゃないんですけど、これね、皆さんね、必ず袋から外してください。っていうのも、ダウンジャケットってこういう風通しの悪い袋入れちゃうと、ダウンがよりちっちゃくなったりとか、あの劣化の原因になるのでね、基本的にはこの袋は外してあげていただけたらなと思います。ということで、こちらズドン。ストーンアイランドですね。このロゴ見たら、あ、見たことあるって方いらっしゃると思うんですけど、後々また紹介しますけど、このね、着方どうすんのっていうのも聞きましたんで、お伝えしていこうと思います。これがなんか意外な感じしないけど、イタリアのブランドらしいんですよ。イタリアにしてはちょっとなんかスポーティーな感じせえへんっていうと、そうなんですよ。もともとなんかスポーツブランドらしいんですね。イタリアのスポーツブランドで、年齢は何歳なんて言ったら20代後半から40代までって書いてたから、わしやないかい、わしぴったりやないかい、34歳なんですよ。ど真ん中っていうことで今回着用してみました。いかがでしょうか。サイズがね、 L サイズで着用しております。モデル名がおそらく下に出てるでしょう。ちょっとわからないですけども、 L サイズ着用してますが、実はね、このモデルのフードなしバージョンがあったんですよ。あ、それいいじゃないですかって、フードなしバージョン来たら全然仕様違うんですよ。例えばリブじゃない、リブ、これね、ニットリブなんですけど、ニットリブじゃなくてこういう感じのリブになってて、ニットのリブがないんですよ。とか新作のモデルのね、このモデルとかやったら同じく L 来たらもうめちゃくちゃでかかったんですよ。だからこれ物によってちょっと若干サイズ感違うっていうことで、今回のこのジャケットは L が僕ちょうどよかったんですけど、物によって M でもいいっていう、やっぱ海外サイズだからワンサイズ落としてもいいかなと思うんですけど、まあこんな感じのジャケットということになってました。じゃあ皆さん気になるところ、お値段ですよね。さっき言います、16万円になっております。で、消費税で言うと17万6000円ということはですね、私の家賃より高いんですね。家の1ヶ月の値段よりも高いダウンジャケットを着てるということで、こんなやつ見合ってないんですよ。普通大体こういうの着張る方って、もう家賃とか住んでるところがいいとこに住んでて、さらにこういうの着ていくんだけども、僕なんかもっと安いところに住んでてこのダウンジャケット着てるっていう、身の丈に合ってないダウンジャケットなんですけどもね。で、これがね、レビュー見たら実は結構こんな声が多くてね、まあどんな声なんかっていうと、これ高い理由なんなんとか、なんか無駄に高くないみたいな声があったんですよ。はいはいはい、そしたらじゃあそういうとこちょっと深掘っていこうじゃないかと、単純にこれディティールがいいですよねとか、なんか雰囲気が、風合いはとか、その適当な言葉で流すんじゃなくて、具体的にどういうところで値段妥当なんか、いやこれここにめっちゃコストかかってますよみたいな話をねしていきたいなと思います。まずは表記事こうやってパッて見てもらうとね、このブランドストーンアイランドって最も注目ポイントはどこなんかっていうと、この表紙なんですよ。で、ダウンジャケット以外にもマウンテンパーカーとかジャケット系とかあったりするんですけど、とにかく行ってみてください。パーってあるでしょ、なんかすごい綺麗な色合いって思うんですよ。っていうぐらい色の発色が多いんですね。水色、オレンジ、カーキ、紫、ブルーとかいっぱいある中で、まあ、ブラックとか白とかもあったりするんですけど、それが何なのかっていうと、このストーンアイランドが推してる、あのこの商品名でもありますけど、ガーメントタイっていうのがあるんですよ。ガーメントタイかっていうのがあって、それは何なのかっていうと、この染色の方法に一番手間暇とお金をかけてるっていう話なんですね。で、今回これ黒やから、いやいや分からへんやんかと、真っ暗やから別に分からへんって感じなんですけど、ガーメントタイって何なのかっていうとね、めっちゃ簡単な話、洋服って2つあって、先染めか厚染めなんですよ。あの商品になる前の生地の段階で染めるか、縫製も終わってからバッチリ仕上がってから真っ白の服を染めていくかっていうことなんですけど、その真っ白の服を染めていってる状態で染色されてる、これがガーメントダイっていう方法でね染めてられるので、一応後染めになるんですね。だから後染めなので、風合いが出やすかったり、もしくは色の経年変化が出やすいっていうところが後染めであるので、とにかくストーンアイランドで値段が高い理由って、この染色にお金がかかってるんですよ。だから逆に言うと、染色に興味のない人からしたら、もうこの段階で終わりなんですね。ジエンドで、もうこれ以上見る必要ないってことになってくるんですけど、まあとは言いながらも16万のダウンジャケットだから見てくださいよね。そのためにこれ僕買ってるのに、じゃあ中の綿がいいんかとかね、商品説明欄には最高級のダウンって書いてあるけど、そうほんまなんかとかね、そういうところを一緒に見ていきたいなと思います。よろしくお願いします。染色が後染めになればなるほど、やっぱりカジュアル感が出やすいです。で、特にこれミリタリーっぽい風合いが出てるんですけど、なんでなんかなっていうと、それは染色の過程でそうなりやすいっていうことで、先染めするともっと綺麗に染まるんですよ。で、綺麗に染まっちゃうとちょっとミリタリー感が出にくいので、スポーツブランドっぽくないっていう感じになるんですけど、ストーンアイランドに関してはとにかく染色にこだわってるっていうところだけね覚えて
言っていただければ OK かなと思います。モンクレールとかは中綿にこだわってるブランドなんですよ。タトラスとかは表地に結構こだわってるブランドなんですよ。それぞれ皆さんこだわりがあると思うんですけど、これは今回染色にこだわってるんだと。だから高級ダウンジャケットラインではちょっと珍しいんですね。普通この後染めするってあんまり発想としてはないんですよ。まあ米軍のミリタリーとかスポーツブランドとかやったらあり得る、アウトドアとかやったらあり得るけども、先染めせずに高級ブランドをやってるっていうのがちょっと珍しいなっていう印象がね思います。だからどことなくなんかアウトドアっぽい雰囲気しません？それってねやっぱり染色の方法なんやなっていうのが思うんですけど、まあそこまでみんな興味あって見てるか分からんけども、そうなっておりますと。まあリブとかはねこういう感じで誰にも合わせやすい感じで、確かピレネックスもこれやったと思うんですけども、そうですね、このピレネックスも同じくこのリブついてて、外にあったり、これカナダグースも同じ仕様なんですけど、まあこんな感じになってると。でポケットの方はファスナーとかじゃなくてボタンだけですね、スナップボタンで留めるタイプになっております。で裏の方はここに一応ポケットはありますけども、こっちは特にないような感じですかね。でねこれねどうするかっていうとね、店員さんに聞いたらなんかこれを外してボタンやから外れるんですって言って、外して、でこの紙もいらないからこの紙を外してくださいと、そしてこのワッペンをもう一回つけてくださいと、そうすることによって正しい着方ですよって言っていただいたんですけど、はいと、まあこんな感じですね。で店員さんね、僕はあの阪急の方行かせていただいたんですけども、他色は何ありますかって言ったら、白ありますよとか紫もありますよとかブルーもありますよとかいっぱい教えていただいたんだけど、オンライン見たらオレンジあったんですよ。おいそれわしそれ欲しかったよと思ったんやけど、店舗にある色だけ教えてもらってたんですよね。だから後々聞いたらオンラインの方が色は多かったんですよ。だからオンラインで買ったらよかったなと思ったけど、まあまあまあ最初皆さん見るのってブラックかなと思ったんで、ブラックでまあよかったかなと思うんですけど、そんな感じになっております。で一応撥水のね加工もあるので、多少の水であれば大丈夫なんですけど、雨がずっと降ってる中にいてると、もしかしたら中の綿に水が染み込んじゃう可能性はあります。あくまで水を弾く程度なんで、完全な雨とかやったらちょっと厳しいかもしれないんですけど、そういう加工が染色の時に一緒にされてます。だから普通とこれ別工程なんですよ。染色は色入れるだけで、加工は後にするって感じだけど、染色とその防水の加工を一緒にしてるということで、まあこれは環境保護的なことになるのかな、それともまあコスト削減なんかわからんけど、まあそういう風にしてるということで、まあ価格的にじゃあ値段妥当なんかと、16万円が妥当なんかって個人的なところちょっといろいろ言わせてくださいよ。いろいろ見ていったんですね。ほんなら例えば裏地とか、裏地がこれポリエステルの、あのリサイクルポリエステルを使われてるんですね。よくペットボトルとかでリサイクルするじゃないですか、あんな感じで。こっちの表の方はナイロンなんですけど、これもリサイクルなんですよ。なんかたっぷり中綿入ってるとは言うてるんやけど、説明欄には書いてるんやけども、まあまあそんなに際立って他のダウンより入ってる感じはないかなと。そら着てる感じやったらこういったモンクレールとかの方がうわバター入ってるなって感じするけど、まあ同じぐらいな感じっていうとヌプシかな、ノースエースのヌプシジャケットと同じような感じの綿の入り感かなっていうような印象ですね。まああくまでこれ個人的な感じですけど。で次にダウンパックを軽量化しますってことで、これ聞き慣れへん言葉が商品説明欄に載ってるんですよ。ダウンパックが軽量化します、あなんかすごいんかなとかって思うじゃないですか。なんかすごいんかなと思うんやけど、ダウンパック自体がそもそも軽量なんですよね。だからそれを軽量化さらにすることって、そこにそんな意味あるんかなって個人的には思うんやけど、一応説明欄には書いてたんで、ダウンパックが軽量化されてるらしいです。ダウンパックってね、この中に綿だけ入ってるんじゃなくて、綿の中に要は一回ダウンパック入れてから最後生地で囲んでる状態なんですよ。だから生地オンザ生地になってるんですね。でそれはどのダウンジャケットも全部そうなんですよ。ダウンジャケットである以上ダウンパックがないってありえないので、大体ダウンパックは中に仕込まれてるので、まあそれがあると。で最高級ダウンって書いてあったんですけど、比率見るとね8対2なんですよね。8割がダウンで2割がフェザーっていう割合になってて、世間一般的にE ダウンジャケットって言われるダウンジャケットは大体9割がダウンで1割がフェザーっていうのが多くて、このね羽毛協会から出されてる羽毛の一覧っていうのがあるんですけど、まあそれ見ていくとね、大体どこさんとか、まあアイスランドとかポーランドとかハンガリーとか中国とかいっぱいある中でも、どれ見ても大体ここに乗ってくる上位モデルは 85% ダウンが最低ライン、残り E って言ったら 95% とか 93% とかもあるような感じなんで、まあ 80% 台やったらめちゃくちゃ E ダウンなんかって言われたらちょっと微妙かなっていうところもあるので、じゃ総括していくとね、これ何に一番金かかってんのっていうと、一番最初見た目にとにかく染色なんですよ。染色に手間かかってるから、普通ってさっきも言ったみたいに生地の段階で染めた方が綺麗になるから、そっちの方がいいんですよね。ただ全部縫製とかも終わってから染めるっていうことは、作る側からしたらですよ、あの買う側の僕らからしたら関係ないけども、作る側からしたら全部白で一回作れるので色の振り分け楽なんですよね。で黒がいきなり売れてきたって言ったら、あの白ないです、もう一回黒に染めとけとか、オレンジがなくなってきたってオレンジもう一回染め直せとかっていうカットで染め方が結構楽なんですけど、先染めしちゃうと
大量にもう染めちゃうとダメなんですよ。でもう数が決まっちゃうんですね。黒やったらもう500着作るみたいな感じでバンってもう作っちゃうので、作る側からしたら後染めの方がロスを塞ぎやすいというか、在庫の管理がしやすいというところもねメリットであるのはあるんですけども、まあとにかく染色にこだわってるっていうのはこれ間違いないんじゃないかなと思いますので、あんまりね高級ダウンでこういう染色の方法って見ないと思うので、ちょっと人と違う生地感がいいとかっていう方なんかにはねおすすめになってくるんじゃないかなと思います。でデメリットとしては、まあ、先ほど言ったみたいにあったかいダウンジャケットが欲しいっていう方向けではないかもしれないなと思ってます。やっぱあったかさってダウンの質なんで、ダウンの質 と、ボリュームなんで、そう考えると、まあ、暖かさに関しては、まあ、去年出たヌプシとか、まあ、その辺のモデルかなと思うので、暖かさやったらもしかしたらナンガとかの上なんちゃうかなと思ったりするんですけど、まあ、ダウンとフェザーの割合だけじゃなくてね、普通いいダウン使ってたら絶対産地言うんですよ。産地がどこどこですって絶対に言いますから。それ言わないってことは、まあ、産地がおそらく中国とかになってきたりするんかなと思うので、もうそれこそポーランドとか考えると絶対に言うんですよ。それはね車でもそうじゃないですか。ベンツのね車乗っててベンツのエンブレム外すやつおらんでしょ。絶対つけてるじゃないですか。でレクサスもそうじゃないですか。レクサスのせっかく車乗ってんねん、あ僕あのレクサスのエンブレムいらんから外しますっていう人いてないでしょ。絶対つけてるでしょっていうことと一緒で、ダウンも絶対ポーランドとハンガリー使ってたら絶対言いますから。いいとこの使ってたら絶対言うけど、まあ、その産地が出せてないってことはそこまでめちゃくちゃ高級ラインのものではないんかなとは予想できるんですけど、暖かさで言うとまあそんな感じになってるんですけど、じゃあおすすめ層どうなんかというと、まあ、さっき見てもらったダウンジャケットのちょっと綺麗な印象よりもちょっとカジュアルな男っぽい印象になるので、まあ、そういうダウンジャケットが欲しいとかっていう方なんかにはねいいかなと思うし、あと色合いが綺麗。今回僕黒買ってて何言ってんねんって感じだけど、色合い綺麗なんで色味をねもしあれやったら店頭とか見に行って、あこんな色もあるんやとか、あとオレンジとかはその東京とかにはあるかもしれんけど、地方とかはないかもしれないですけどもね、ネットでまず色パーって見てもらって、あこんな色もあるんや、ちょっと実際見てみたいなって言って見ていくっていうのもね、で見てみると、あなるほど確かに拓蔵が言ってた通り染色やなと。で別にブランドもページで発表してるんですよ。ガーメントダイって言って、まあ、これを染色方法としてやってますって言ってるので、まあ、そこをしてるから、ちょっとダウンジャケットで色味欲しいねんな、特に冬場ってなんか黒とか白とかばっかりですやんと、そんなも面白ないからちょっと色味欲しいんですよっていう方なんかにはね、一回ちょっと行ってみるのもありなんかなと思います。まあ、ただダウンジャケットはもう毎年高騰し続けてるし、おそらく今後も下がることは絶対ないです。だからもしダウンが欲しいって思う方がいらっしゃったら、絶対来年より今年です。もう1年でも早い方が絶対安いんで、年で取れば取るほど絶対値上がりしますので、どのブランドも値上がりします。で下がることは 100% ありえないので、欲しい時はもう先に買った方がいいかなと思います。なんやろな、僕のパッとしたイメージで言うとエクワックスってあるじゃないですか。エクワックスの、上位モデルみたいな感じかな。エクワックスって中綿でちょっと軍っぽいちょっと庶民的な感じやけど、じゃなくてそれを高級ラインっぽくした感じは、まあ、これなんかなっていう、まあそんなイメージでね見ていただけるといいかなということで、本日ですねストーンアイランドの、ダウンジャケットを紹介してみたい動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。